外人も多いな。あ、ダイビングしてるのかな。これかも、器用長いやつ。ほらちょっと怖いでしょ。げちゃげちゃのところだ。大丈夫？めっちゃサラサラ。わあ、すごい。なんか海外の海みたい。海外の海。山に囲まれてます。
いい大きさのミニのやつ、3分で茹でれるやつを買いました。缶詰とパスタでペペロンチーノ作ります。ペペロンチーノメスティン100均で500円で買って、米のとぎ汁で、シーズニングしてます。ちょっとね、今5時半ぐらいなんだけど、満ちてきて、風もめっちゃ強くなってきて、ちょっと寒いです。せんべいの匂いしたんだよ。食べれる？ステーキも焼けました。美味しそう。じゃあ最近買ったコンパクトライトを紹介します。これが一番明るい白色の電気です。で、3、4段階調節できて、これがオレンジミックスかな、これミックスこれオレンジと白のミックスで、これも段階調節できて、オレンジだけ？これがオレンジだけだね。いいね。これオレンジだけです。これも段階調節できる感じ。サイズは手のひらと合わせてこれぐらい、すごいちっちゃいんだけど、LED伝わるかな。午前1時です。風が強すぎてタープが倒れてやばかったです。テントも飛ばされないか。事故。雨は降ってないんだけど、風が強すぎてやばい。予約
震えてしまいました。頭あの辺でもキャンプできるみたいで